まあ、ナメクジみたいな無脊椎動物って言われる生き物がいろんな季節的に変わっていく環境の中でどうやって生きてるかっていうのを調べています。誰もやってないとか、まあ、分かってることが少ないっていう点で最初ナメクジを選びました。今新しく日本に入ってきた外来種のナメクジのうちの一つがマダラコーラナメクジっていうんですけど、そのマダラコーラナメクジがどこにいるかっていうのを探すために今最初始めたプロジェクトです。ナメクジがいるかどうかっていうのはなかなか自分一人じゃわからないと。そうしたらやっぱり普段お庭を見てる人が見つけた時にこれなんだろう、これかなって言ってお知らせしてもらう方が、まあ人の目がたくさんあるということで始めたのが最初です。そうですね、今やりつつあるんですけど、やっぱりいろんな種類に注目して、一つの外来種だけじゃなくて、いろんな種類に注目して、新しい外来種が入ってきたりとか、今後何十年って日本の気候がまた変わっていったりとかすると思うんですけど、そうなった時にナメクジの分布とか生態っていうのがどう変わっていくかっていうのを、大きいスケールで捉えていけたらなと思っています。そうですね、大学に入る時っていうのは特に明確なこうしたいとかこれだけを勉強したいっていうのがない場合もあるとは思いますけど、大学でたくさんいろんなことを学ぶうちに見つかることっていうのもあると思うので、そういうのを期待しながら何か新しいものと出会いがあるかもしれない、また今好きなことっていうのをすごく深めていける可能性があるっていうところが大学だと思うので、その中でこう自分がより面白いと思うことっていうのを探していってもらえればと思います。